系統的にはこちらのパネルとここの系統図が一緒になっています。左のエンジンから出てくるエアと右のエンジンから出てくるエアがありますと、それぞれが、キャビンに入ってきているとですね。そして APU ですね。APU から出るもの。はい、じゃあちょっと切っていますか、左の方。はい、オフにしました。そうすると、自動的に系統が変わって、右側のエンジンから空気がこちら側に流れてくるということになります。で、圧力が保たれるということになりますね。もう一回左のエンジンをオンに戻します。すると圧力がこちら上がって真ん中のところが閉じて、それぞれ分岐した状態で圧力がかかる状態になりますということです。じゃあ今度右側切ります。右側切ると、自動的に左側の空気が右側の方の経路に流れてくるということですね。R パックにしますということです。もう一回つけます。復旧すると左から来た空気は止められますということですね。センターのところが閉じられています。これはオートになっているためと。APU スタートします。APU が出てくるんですけども、これを切ってみましょうか。オフにすると空気が出なくなりますと。APU オンの状態でエンジンからの出力を切る。そうすると APU から L バックと R バックに流れていきます。今度は R をつけると APU の空気が切断されて R のエンジンから来る。次に左を入れて右を切ると左に